この動画は過去動画の再放送です。途中紹介されている別動画は、現在アップされていないものもあり、リンク切れしている場合がありますが、ゆっくり再アップしていきますのでお待ちくださいね。それではご覧ください。こんにちは、斉藤直樹です。今回は、やばい本5選ということで、これを読むとイラストがやばいぐらいに上達しちゃう、他の人と差がついちゃう本を5つ紹介していきたいと思います。いやー、何度かおすすめ本を紹介しているんですが、今回はかなり基本的な部分の上達につながる本を重点的に紹介していきたいと思います。その中でも特にですね、実際の風景や写真を見ながら絵を描けっていう風に言われても、何を基準にして描けばいい感じの絵になるのかわからない。そんな風に感じている人にとっては必見の内容になると思いますので、ぜひ最後までお付き合いいただければと思います。それでは早速紹介していきましょう。瞬殺アクションポーズ06。まず最初にこれを紹介させてください。はい、こちらです。瞬殺アクションポーズ06ですね。これはですね、もう超おすすめです。特にですね、躍動感のある元気な感じの女の子のイラストが描きたいって思っている人には特に役立つ本だと思います。いやだってね、これ当然のことなんですが、僕のような男性にとってね、女の子のイラストの絵を描くとき、傍らにですね、絵の参考にできるような女の子がいる場合って少ないですから、まあ基本的なタッチポーズだけだったらまだしもですね、躍動感のあるイラストを描こうっていう風に思うと苦労するんですよね。煽りポーズとか俯瞰ポーズだけではなく、動いている途中のポーズが欲しいってなった時に、こんな衣装でこんなポーズ撮ってくださいってね、そう都合よく頼めるような女の子が周りにいません。まあ仮にいたとしてもね、そんな写真なかなか自分では撮れないですよ。超全力でジャンプしているかっこいい決めポーズとか、すごい勢いで刀で切りかかっている躍動感溢れるポーズとか、そんな瞬間を捉えることなんてね、広いスタジオと一流のカメラマンがいないとそもそも難しいですから、そんな資料を自分で用意するのも至難の技だと思うんです。そんなあなたに朗報です。この本、瞬殺アクションポーズ06があります。この本は今言ったような個人では用意しにくい動きのある女の子のポーズの写真がとても充実しているんです。充実っていうかそれしか載ってないですね。ほら見て、こんなポーズとか、こんなポーズとか、こんなポーズとか、もう絶対自分じゃ撮れるわけないでしょ。ほら、めちゃめちゃかっこいい。僕的にね、注目してほしいのはこのスカートのシワ。これがね、すごい。いや、なぜかっていうとですね、こういう写真集って、スカートのシワまではいまいち陰影が潰れてしまって、よくね、形状が見えにくいことの方が多いんですよ。だから、ポーズの参考にはある程度なるんだけど、でももうちょっとここ詳しく陰影が見えたらいいなっていうことがすごく多いんです。ですが、瞬殺アクションポーズシリーズは、回を追うごとにですね、改良を重ねていて、01の時にはいまいち陰影が見えづらかった、このね、黒いプリーツスカートをグレーのプリーツスカートにすることによって、陰影を綺麗に撮影することに成功しているんですね。このね、細かいアップデート精神、素晴らしいです。ほら見て、この写真とかこの写真とか、こういう綺麗なシワ、自分ではね、なかなか撮れないですよね。陰影という観点においても非常に見やすく参考にしやすいと思います。でね、もうどのくらいおすすめかっていうと、もう気づいた人もいるかもしれません。はい、ここ。なんとね、僕、帯コメントまで書かせていただいております。このぐらいおすすめ。躍動感のある女の子のポーズ描きたいよっていう人は、ぜひぜひチェックしてみてくださいね。リズムとフォース。はい。ただですね、今の本、紹介されてこう思った人もいると思うんです。写真集っておすすめなのはわかるし、良さもわかるんだけどさ、でも俺、リアルな写真を見せられても、いまいちいい感じの絵に変換することができないんだよ。なんていうか、写真を見て描いてもさ、何をよりどころにして何を考えながら描けばいい感じになるのかっていうのがわかんないんだよな。そんな風に感じる人、たくさんいるんじゃないでしょうか。それね、非常によくわかります。何度も何度も写真を見て絵を描いてはいるんだけど、でもなかなかいい感じのスケッチにならない。なんか気に入らない。その原因ってやっぱり絵の才能なんじゃないの？そんな風にね、うまくいかないと練習するたびにね、自分の描けなさに打ちひしがれてしまうことってありますよね。はい。でも大丈夫です。それは才能のせいではありません。リアルなものを二次元に落とし込む時ってあるコツがあって、そのコツを知らずに描いているから
ら、なかなかいい感じにならないだけなんです。そんな人におすすめしたいのが、この本、リズムとフォース。この本はですね、スケッチをするときに何を基準に、どんなことを考えて、どんな見方でスケッチすれば、プロのようにいい感じの絵になるのかを丁寧に解説してくれています。何を意識して描けばいいのか。もうね、題名にもなっているので明白です。リズム、そしてフォース。このことを考えながらスケッチすれば、絵はいい感じになる。と、この本は教えてくれています。例えばですね、こういう写真をスケッチするとき、僕たちはどうしても基礎的な絵を学ぼうとして練習すればするほどですね、どうしても人体構造、アナトミー的な視点で描こうとしがちですよね。骨がこう入っていて、そこに筋肉がこうついているから、だからこう描かなければおかしい、みたいな感じ。そしてこの考え方が少しね、窮屈に感じる人も多いかもしれません。でも、この本はそういう解説が一切ありません。そういう描き方とは真逆の描き方の紹介なんです。この写真であればですね、人体構造ではなく動きや質量という観点で見たときに、こんな感じのエネルギーを感じるよね。だから、それを単純化すると、こんなラインが描けるでしょ。そしてこの力強いラインをディレクショナルフォースって言うんだよ。そしてこのディレクショナルフォースを使って大胆に人体を形作っていくことが、リズムを作っていくことにつながるんだ。このリズムがない絵はつまらなくなってしまう。フォトリアリスティックに描いた絵でもつまらないと感じるのは、このリズムが表現できていないからなんだ。絵を魅力的に仕上げるためには、人体構造ばかりを意識するのではなく、むしろそこから解き放たれて、ディレクショナルフォースを感じ取ること、そしてそれによって形作られるリズムを作る意識こそが、いい感じな絵を描くためには大切なことなんだ。この本が言いたいことはそういうことです。ただ多分ね、この本で言いたいリズムとフォースっていうものの見方って結構感覚的なニュアンスが多く含まれるので、人体構造っていう考え方に比べると少しね、理解しにくい概念だったりします。なのでその分、ものすごい多い実例や描き方が紹介されています。こんなのとか、こんなのとか、こんなのとか、いろいろなパターンで説明してくれているんです。最初はですね、雲をつかむような話かもしれませんが、この本を読み進めていくと、リズムとフォースの概念が少しずつわかるようになり、リアルな人物を見ながら描くとき、あるいは写真を元にキャラクターイラストを描くとき、そこから理想的なフォースを感じ取り、魅力的な二次元の絵に落とし込むことができるようになっていくはずです。この本はあなたが絵を通して表現したいいい感じを思い通りに描き表すための強力な手助けになってくれるはずです。ぜひチェックしてみてくださいね。陽一角のスケッチーズ。さて、ここまで聞いてもこう思った人はいませんか？今紹介されたリズムとフォース、ちょっと言っていることはなんとなくわかるんだけど、でも少し概念的すぎてわかりづらいんだよな。いいこと言ってるのはわかるんだけど、載っている実例の絵がちょっとふにゃふにゃすぎて、これだと最終的にどう参考になるのか判断つきにくいよ。実際にその考え方を使ってめちゃめちゃ魅力的でキャッチーな絵を描いている、そういう作家さんっていないの？その人の絵を同時に参考にできたら、もっと深く自分の中に落とし込めそうな気がするんだけど、そういう人を紹介してくれよ。そんな風に思った人はいませんでしょうか？はい。わかります。いやでもね、そんなに都合よく、そんなわかりやすい例なんて、そんなにホイホイ出てくるわけあるんです。それがこちらの本ですね。陽一角のスケッチーズ。いや、これですね、実は同じボーンデジタルさんから出ているスケッチ集なんですが、これ、たまたまなんですかね。この本、めちゃめちゃさっき紹介したリズムとフォースを極限まで極めたような、そんな作家さんのスケッチ集なんです。もうね、リズムとフォースの化身と言っていいぐらい、そのぐらいね、描かれている人物の流れが美しく表現されていて、見ていて思わずね、うわ、こんな絵描けるようになりたいな。そんな風にため息が出てしまうぐらい、美しいスケッチがたくさん掲載されています。しかもね、ここに載っているスケッチのほとんどは、さっき紹介したリズムとフォースをそのまま体験したような絵なんですよ。見て見て、このページとか特にさっき紹介したリズムとフォースの考え方を実践したようなページだと思いませんか？ほら。こっちも自分が美しいと感じたディレクショナルフォースをまず書いて、それに沿って人体の構造的な説得力をその次につけていく。そういう順番で書いているのがわかりやすいですよね。まさにこの考え方。これができればいい感じっていうのは作り出せるんだよ。というまさにお手本のような実例です。いやー、本当に綺麗。ほら見て。なんかもうこのページとか、リズムとフォース、そのままな感じですよね。このね、アウトラインがディレクショナルフォースで、このオレンジ
の質量が、これさっきは紹介しなかったんですけど、アプライドフォースっていう質量の表現に当たると思います。この2つでリズムを紡ぎ出しているっていう、なんかもうまさに理想的なお手本なんですよ、これ。そしてその考え方の延長線上に、こんな素敵なイラストがたくさん掲載されていますね。いやー、どれを見てもすごく美しいシルエットが表現されています。見ているだけで気持ちいい。もうやばすぎる。さっき紹介したリズムとフォースの考え方をもとに、この理想的な着地点を目指しながら、さっき紹介したアクションポーズ集で練習すれば、僕は基礎的な絵作りという意味においては、ものすごく成長を遂げられると思います。ぜひ、今紹介した3冊、一気にね、参考にする必要はありませんが、興味を持った部分からチェックしていただくと、あなたのイラストの上達に確実につながると思います。おすすめです。テラバトルアートワークス。さて、ここまではいい感じの絵を描く方法について役立つ本を紹介してきましたが、次に紹介するのは良いデザインを描けるようになる本ですね。こちら、テラバトルアートワークスがおすすめです。おすすめっていうか、あんまりおすすめしたくないんですけどね、好きすぎて。この本のね、イラストを描かれている方は、藤坂公彦さんという方なんですが、この方の絵はですね、一見キャッチーな見た目をしていて、一瞬でね、おーって引き込まれるんですが、実はちゃんとしっかりと見ていくと、かなり独特というか、ちょっとね、変なデザインをしていることがあるんですよ。それがね、すごく面白いです。例えばこの修行僧クスカっていうキャラクター。確かね、回復要員で結構重要なメインキャラなんですが、一見ね、全体的にシュッとしたデザインなのに、お腹見てください。なんかね、微妙に小太りなんですよ。ちゃんと修行してるって心配になるんですけど、妙にね、人間味を感じるんですよね。あとは、例えばこのキャラ。ちょっと後ろに骨のモンスターみたいなスタンドを従えた怖いキャラなんですが、キャラとしてはね、美少女じゃないですか。でね、イラストレーター的には美少女を描くときには、曲線を意識したような柔らかいシルエットで作りがちなんです。そっちの方がね、可愛く見えますから。でもね、藤坂さん、そうはしません。もうね、斜めに一直線。スーンって、超直線なんですよ。ほら、見て、この割り切り方。俺はこれが美しいと感じるんだ。スーンって。なんならね、隣のページのキャラクターも同じです。スーン、直線。なかなかね、こんな割り切り方するイラストレーター少ないですよ。こういうね、独特な部分がありつつ、藤坂さんのデザインってすごく魅力に溢れていて、面白いデザインが多いんです。おそらくね、僕が見た感じですが、この方のデザインって一個一個のパーツの細かさというよりも、イラスト全体で見た時のシルエットをより重視している感じがあって、それがデザインの魅力につながっている部分もあるように感じます。そういう意味では、さっきのリズムとフォースにつながっているような考え方もあるかもしれませんね。テラバトルアートワークス、とてもおすすめです。それでもやっぱり絵が描きたい。さてこれまで4冊の本を紹介してきました。スケッチの技術や考え方、そしてデザインの魅力、イラストを上達するためには様々な考え方を取り入れて学び取っていく必要がありますよね。ただね、こういう人もいると思うんです。いやー、イラストが上達するには努力が必要っていうのはわかるんだけど、でもなー、モチベーションが続かないんだよな。それに俺超凡人だし、才能ないし、人生うまくいかないし、もう不安になるんだよ。こんな俺でも努力してなんとかなるんだろうかって。だからさ、そんな人がいるんだったら見てみたいよ。もともと俺みたいに凡人なんだけど、でもうまくいってる人。そういう実例をさ、そしたら俺ももうちょっと頑張れるかもしれないよ。はい。わかります。いやもうね、これ正直な話、イラストだけじゃないかもしれません。クリエイター全般に言えること。それは技術や学び、云々よりも、まず先にむしろやる気、モチベーションを沸かせることがすごく難しいと思うんですよね。そんな人におすすめなのがこちらの本。超人気 YouTuber 夏目さんちの本。それでもやっぱり絵が描きたい。です。いやー、この本ですね、何が熱いかっていうと、このね、本のタイトルの一部、それでもやっぱりの部分がね、めちゃめちゃ熱いんですよ。まあね、さっき言ったような凡人として紹介するのは失礼かもしれませんが、もともとね、非凡な才能があって、一気にスターダムにのし上がったというよりも、このね、夏目さんち、もともと普通の会社員だった二人が、様々な困難を乗り越えて、今のような YouTube のスターになっている。そんなね、人たちなんですよ。まあ
多分ね、このチャンネルを見てくださっている方は、夏目さんちのチャンネル知らないっていう人は少ないと思うんですが、簡単に紹介すると、お絵描き好きの夫婦、夏目さんちのゲンさんとさやさんが、いろいろな画材を使って面白い企画にチャレンジしていくっていう楽しいお絵描きチャンネルです。もうね、夏目さんちのチャンネル、毎回企画が面白くて、再生数がとにかくえぐいです。そんなキラキラ輝いている二人なんですが、そんなお二人でも今のように人気者になるまでには、いろいろと紆余曲折があってですね、自分が好きな絵が描きたいっていう強い気持ちを抱えつつも、会社勤めで忙しい中で、そしてそれが実現できずに悶々としている中で、なんとかもがいて、それでも僕らは絵が描きたいんだ、そんな気持ちを奮い立たせて、今自分たちにできるチャレンジをして、そしてそれをチャンスにつなげていって、徐々に少しずつ自分たちの夢に向かって近づいていく姿が描かれているんです。もうね、本当に胸熱。この本読んでいると、読んでいるこっちまでね、俺もやってやる、ゲンさんとさやさんみたいに自分が思い描く人生を自分の力で切り開いていくぞ、そんな風にね、熱くなれるんです。ゲンさんがさやさんにプロポーズするシーンとかもあってね、いや、これもう本当に微笑ましくて、よかったねってほっこりできるシーンもあったりします。夏目さんちのそれでもやっぱり絵が描きたい、今ちょっとモチベーションないな、やる気が欲しいなっていう人にとっては超おすすめです。ぜひチェックしてみてくださいね。以上がこれを読むとイラストがやばいぐらいに上達する、他の人と差がついてしまう本5選でした。絵を描いているとね、なかなかうまくいかないなっていうことがあると思うんですが、そんな時こそインプット、いろいろな考え方を自分の中に取り込むことによって、そしてそれがきっかけで大きく前進して、それが起爆剤になって一気に道が開けるということも多いです。今日紹介した本の中で気になった本があれば、概要欄に本の情報の URL を載せておきましたので、そこからぜひチェックしてみてくださいね。また今回は描くという行為に特化したような本を紹介しましたが、色塗りとか構図の方が苦手なんだよっていう人も多いかもしれません。そんな人におすすめの本を紹介した動画、本当は教えたくない絵が上達する本5選もおすすめです。興味があればこちらも合わせてチェックしてみてくださいね。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。ということで再放送をお届けしました。いかがだったでしょうか。新チャンネルのチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。